一応滝の入り口を通ったご一行。パンチラ注意。危なかったですね。パンチラ注意。わざと取ろうとしてませんでした。パンチラ注意。怪しい。そこにパンツがあるから。すいません。今回はどんな出会いがあるのか、それでは見ていきましょう。はい、ファイター。行ってみる。ない。これ今日さ、水が多いんじゃないの？そういうこと？増水してんじゃない？さっきのさ、川沿いコースの方じゃなくて、こっち行ったらいいんかな。多分大丈夫。そっち行けば大丈夫。そうする？うんそうしよう。さすがに無理やろ。うん、さすがにちょっと。あでも気持ちいいな。こっち行けみたいな。みんな濡れんように。うん、俺はもう大丈夫です。うん。うん。ちょうどいい。うん。よし。元気ですか？うん、大丈夫。
千と千尋そんなんだっけ？誰かのカラオケかな。いやでもそれもあったよ。あった？あ、それそれそれ。いやーでも気持ちいいな。きつい。本当だ。8。絶対有名なんこれ。ほら。有名な。あ、これいいな。いい感じ。今回はここまで。チャンネル登録、高評価、よろしくにゃ。